当チャンネルをご視聴いただきありがとうございます。 JNW パーソナリティの JD です。世界には多くの国があり、それぞれの国に国歌があります。アメリカのように元気のいい国歌もあれば、日本のように落ち着いた静かなものもあります。今回は今行われているラグビーワールドカップ2019日本大会で国歌斉唱に涙を流す日本のラグビーファンの姿に、世界の人々から多くの感動の声が寄せられましたのでご紹介します。日本代表は予選を4戦全勝で突破、史上初のベスト8という快挙を成し遂げました。日本の快進撃もあり、日本のみならず世界中が大熱狂している今大会、選手もファンもボルテージは早くも頂点に達しようとしています。観客の動員数ではこれまでの予選だけでなんと約128万人を超えており、1試合の平均観客数は約3万5000人を記録しました。観客動員数トップ10試合には日本戦を含まない平均観客数も7試合で約5万1000人となり、全体的には記録的な盛り上がりであることがわかります。さて、そんな大盛り上がりの中、ラグビー公式チャンネルが投稿した先日の日本対スコットランド戦、日本の国歌斉唱に注目が集まり感動を呼んでいました。映像には国歌斉唱に思わず涙を流す日本人ラグビーファンの姿が映し出されており、多くの外国人が心を打たれたようで、思わずもらい泣きする外国人たちが続出し、世界に感動が広がっています。思わず胸が熱くなるその光景に、外国人たちから届いた多くのメッセージをご覧ください。海外の反応、国歌斉唱に感涙するサポーターの姿、試合の始まりとして素晴らしいものだったと思います。試合も素晴らしかったけど、観客も素晴らしかった。スタジアムの雰囲気は最高だったんだろうな。日本人じゃない私も感動して涙が出てきた。スコットランド戦での日本の戦いぶりを見た後に、多くの人が彼のように感動したに違いない。日本は敬意を払われるに値するよ。なんて素晴らしい国なんだろう。美しい国民に素晴らしい主催者たち。あのジェントルマンの姿に私も涙が。私はスコットランドを応援してるのにね。卓越した運営をしてくれた日本に感謝します。ああ、俺は日本人が大好きだ。本当に親切で情熱的で感情豊かな人たちだから。日本人のうちに秘めた情熱が大好きだ。あんな素敵なファンがいるんだ。日本にはぜひとも準決勝に進んでほしい。この時のスタジアムの雰囲気は素晴らしかった。日本人にとって本当に特別な瞬間だったんだよ。そこに自分たちの国歌が流れたんだから、そりゃ感動もひとしおだっただろうね。私たちは敗退して国に戻ることになったけど、日本には彼のような素晴らしいファンがいた。その事実が私の心を慰めてくれました。最大級の敬意をホスト国日本に表します。人が国歌に感動している姿を見るとハッピーな気分になる。私もリアルタイムで見てた。情熱がすごいよね。あの男を愛さずにはいられない。こういうのは反則だわ。もらい泣きしてしまった。日本は俺から尊敬の念を勝ち取った。愛情と敬意を持って日本代表を応援するつもりだ。こういった日本人の側面は本当に特別だ。なんて感動的なシーンなんでしょう。運営もファンも日本は本当にお見事でした。来年のオリンピックも成功は間違いないんだろうなって多くのラグビーファンが感じたと思う。これこそ本物の愛国心だ。日本人は本当に特別な人たちだね。動画を見てたら私も泣けてきた。彼はファンの鏡だね。情熱を持って自分たちの代表を応援しているんだ。俺も泣いた。ああいう涙は伝染するよね。ワールドカップ参加国の中で一番好きな国家だ。祖国に対する愛情と誇り、その2つがあの特別な場所で噴出したのだろう。今大会日本はホスト国として最高の仕事をしてる。彼らに称賛の言葉を送りたい。素晴らしい。これこそ魂であり誇りであり情熱なんだ。日本はなんて美しい国なんだろうか。涙を流していた男性に神のご加護がありますように。日本人であることに誇りを感じるのは当然だよ。私たちもみんなもらい泣きしております。
日本代表にはラグビーに興味がない人さえもラグビーの大ファンにしてしまう魅力がある。あと日本人の情熱と全ての参加国に対するサポートは今後のワールドカップ運営の模範になるんじゃないかしら。日本には本当に脱帽です。人が情熱をたぎらせる姿は何度見ても素晴らしい。日本人には本当に感銘を受けました。スコットランド戦での選手たちの戦いぶりはまさに日本人の国民性を象徴していた。こういった光景は本当に美しいと思う。正直言うと俺はラグビーは全く好きじゃない。だけどこのシーンには心打たれるものがあった。まだ試合が始まる前なのにすごいね。試合に勝った後の彼のリアクションも見たかったよ。国を心から愛する男の誇りが見て取れる。国家に感動して涙を流してる人を見るといつもこっちまでジーンとなってしまう。こんな国家があるんだ。そりゃ日本に墓は必要ないよな。